今朝はお父さんが作ってくれて、やっぱ自分で作らないっていうのはいいことだよね。時間的にもね、早めに食べれるしね。自分で作るとなんか時間、これなんだろう。これ何？今日の野菜。レタス炒めた。レタスって炒めた方が食べやすいよね。じゃあいただきましょう。